今日ポルシェを試乗してきた藤間です。今日も仮想通貨ニュースを読み上げてチャット分析をしていきたいなと思います。このチャンネルは仮想通貨について毎日配信してますので、投資に興味がある人やお金持ちになりたい人はぜひチャンネル登録をしてください。今日はねライブ配信ちょっとしないとこうかなと思ってます。そして今日、YouTube メンバーの皆様には、ちょっとコラボみたいなね、動画にしようかなと思ってますので、見てください。中長期的な、戦略というか、今はねこれ買った方がいいとかこれ買った方が良くないんじゃないかみたいなね、正直なところ、そんな感じのところを、動画にしようと思ってますので、ぜひね、メンバー入ってない人はぜひ入ってみてください。格安です。はい、じゃあ今日もねニュース読み上げたいなと思います。やっぱりね、ウクライナ問題がかなりね、悪くなってます。ウクライナ情勢は、バイデン大統領が、ロシアが数日以内にウクライナに軍事侵攻する可能性があるということで、警鐘を鳴らしたと。なんか跳ねてんなこれまあいいや、警鐘を鳴らしたということで、ニューヨークダウが、622ドルの大幅安、それに合わせて仮想通貨も、ビットコインが4万ドルまで下がるというのが起きましたという感じで、今まだねウクライナ情勢がかなり緊張感がある状態なんですね。で、紛争地の、ドネツクとかルガンスクで銃撃や砲撃などが相次いだとのロシアメディアによる報道があったことも市場の動揺を招きましたと。で、北京オリンピックの閉幕式と、ロシアとベラルーシの合同軍事演習終了が20日なんですけども、ロシアの動向が、かなり、注目されていると。主要な各国で構成される G7 はウクライナ情勢について協議するために来週にも緊急首脳会議を開催する方向で調整しているということで、来週もねかなりウクライナ情勢について注目度が高くなってくると思います。で、こういう状態なんでねやっぱりちょっとかなり、ウクライナの状況が悪くなれば、リスクオフムードがまた高まって価格が下がるってこともあると思いますね。はい、じゃあ次がね、もう一個ウクライナの話なんですけど、これはウクライナで暗号資産取引を合法とする法案が承認されましたということです。大統領が提案した通りで国家証券株式市場委員会が仮想通貨の監督を担うということに合意しましたということで、ウクライナで仮想通貨取引所が、合法化したということですね。隣のロシアではちょっとまだ方針が定まってない部分があるんですけど、ウクライナ、そんなに人口多くないって言ったもんでも、世界20何位とかね確かいますので、日本の半分ぐらいだったかな、結構いますので、市場の影響は多少あると思います。じゃあ次、オンチェーンデータの話で、イーサリアムのエクスチェンジネットフローっていうのが急上昇しているということですね。取引所のネットフローは、入流量のインフローと流出量のアウトフローの差分を示すもので、平均値はインとアウトのフローの合計をトランザクション数で割ったものです。エクスチェンジネットフローのデータによれば過去数日間で35万イーサが流入超過となっているということで、今はね、ウクライナ情勢に伴う需要の悪化で、金融市場全体に売りが先行している証拠ですということで、イーサリアムね売られていますよという話でした。はい、じゃあ今日もね、市場全体を見ますが、ほぼ全面安ですね。ほとんどの銘柄で全面安。今日のチャート分析は、ビットコイン、イーサリアム、エバードーム、シンバイオシスファイナンスの4つにしていきたいなと思います。ビットコインは4万ドルまで落っこちましたね。ただ一旦はねちょっと今の段階では一旦下げ止まり感は出てます。1時間足で、RSI が10ぐらいまで暴落するっていうね、ことがあったんで、テクニカル的には一旦ちょっとこの辺でね止まったかなという感じはしてます。これ1時間足で、暴落してるのこの辺ね、この辺で大底で、15とかまで下がってるんですよね RSI。 なんかちょっと売られやすぎ感が出てますので、ちょっとこっから続落するとかっていうのはあんまり一直線にね、続落するってないから、一旦ちょっと反発してから、続落する。そういう感じなのかなと。
昨日まで見てた三角持ちは見事に下に割れましたということで、まあダブルボトムみたいになって落ちたって感じなんで、テクニカル的にはまあ、一旦ちょっと調整かなって感じですね。ここ、4時間足でこの辺で、4時間足でも一旦ね、RSI 30まで落ちましたので、売られすぎ感じます。一旦反発するけど、もう一回続落するみたいなのが、まあ、自然に見ると、まあよくある形かなっていう感じですね。うん、ただ、まあ大きく見てみたら、まあこの平行チャンネルはかなり強く見られているはずなので、どんなに落っこちたとしても3万5000とかで止まるんじゃないかなと。これ冷やしね。冷やしで。まあとりあえず現物を、買い増しするチャンスだと思って、まあ今日も僕買ったしね、また4万200ドルっていうところでね、RSI の売られすぎラインを見て、確認して買いました。うん。まあ、大きく見たらそうね、今でも一応こういうなんか、なんだろうな、逆三尊否定みたいになっちゃってるので、もうちょっと週足レベルとかで見たら、もう一回下を試しに来るみたいなね、動きになりそうだなと思ってます。こんな感じで。だから、ここね、3万2000ドルまで落っこちたけど、こういう感じの値動きをもう一回してきて、3万2000やっぱ割らないねってなって、そっからまあ3月とかから上がってくるみたいな感じ。だから今少し買う、で3万5000ドルとかでも買う、3万2000ドルとかでも買う、みたいな。そんな感じで買い増ししていくチャンスだと思えば、いいんじゃないでしょうか。じゃあ次、イーサリアム。イーサリアムね、さっき言った通り、売り圧が、高くなってますので、下げやすいですね。で、ガス代も相変わらず良くならないので、あまり良くない感じなんですけど、2900ドルぐらいですね。こっちも結構落ちました。RSI は、4時間足では売られすぎラインには来てないですね。1時間足では、一旦売られすぎまでは来ました。うん、来たね。裏一旦に20まで落ちました、RSI ね。この辺の時。この辺。この辺でも一旦売られすぎラインに来てますね。なので、一旦ちょっとそこで止まりそうではあるけど、ね、4時間足で今ね、ちょっとヒゲ出てますので、一旦やっぱりね、この、結構イーサリアムね、テクニカル的に結構いろんな線が効くので、多分こういう下落トレンドがあって、一旦ここまで落としていくんじゃないかなと思いますね。まあ、今日明日とかじゃないけど、うん。2700ドルぐらいまで一旦落とすんじゃないかな。うん。来週ぐらいまでには。そこでまあ買い増しするって感じですね、僕もね、イーサリアムね。冷やしで見たら、そうだね、こっちもやっぱりまあビットコインと同じくこういう平行チャンネルなので、もう一回ここの下を、まあ、試しに来る可能性はあると思いますね。2400ドルとかまで落ちる可能性ありますので、まあ、今少し買う、2400で少し買うみたいな感じで、買い増し時かなと思います。はい、じゃあ次エバードーム行きましょう。エバードームはバイビットとかバイナンスには上場してなくて、OKX で買えますが、正直今はね、これ買うのどうかなって感じですね。僕は買わないっていうか、結構買ってない今ですね。うん、昨日ライブ配信でチャットバス来たけど、まあ、上場後の爆上げがあって、こういう平行チャンネルでしたと。で、それを上に抜けたけど下に抜けてきましたって感じになってるんですよね。で、今は、またこの平行チャンネルが食い込んでますので、この上昇が、まあ、ちょっと騙し上げ的に感じに見えるんですよね。で、4時間足で、ヒゲ出てるんですよ、今。割とヒゲ出てるので、なんかシンプルに見えたら、ここからまたポンと上げそうにも見えなくもないけど、これ安値切り下げちゃってるんですよね、直近ね。って考えたら、ちょっとしばらくダラダラ落ちるような相場になるかなって感じはしてます。もしね、この下落トレンド、ここからこう引ける、下落トレンドを上に抜ける、しかもあと平行チャンネルを上に抜けてくるようなことがあれば、高値更新する可能性はあると思いますが、移動平均線の比較で見ても、今移動平均線割ってますよね、この4時間足のね。ここも一回割ってまた上に戻ってきちゃったんだけど、また再び割ってますので、土短期で言うと、もう下落トレンド入ってるのかなと。一時間してみたらまあこんな感じですよ。どう見ても下落取るんですよ、今ね。安値切り下げていってるので。ちょっとダラダラと、この辺まだ落ちやすいかなって感じ。この辺がね、0.06 ドルとか。今 0.075 とかなんですけど。
僕だったらもう買わないかなって感じね。もしこの上昇トレンドずっと乗ってった人だったらもう売っちゃってもいいんじゃないかなと思います。こんだけ上げてきたからね。この辺で買ってももう今3倍以上なんでね、まあ十分短期的に利益取れたんじゃないかなって感じはするけどね。まあちょっとどっちもありえるって感じ。続落するのもあるし、まあ、ここを植えなきゃってなんかピョインってまたここから稲穂発生するみたいなのもまあ見えなくもないけど、どうかな。まあこういうちょっとね、そのメタバース系とかゲーム系のコインってね、結構短期でぐわって上がるんですけど、調整も長いのね、調整入ったらね。あんまりそのガチをするもんじゃないかなとは思います。じゃあ次シンバイオシスいきましょう。シンバイオシス3ドルですね。日足でこんな感じです。まあ、冷やしで見たらもう、しっかり陽線ずっと連続出てますので、まあ、売られながらもしっかり上がっていってるって感じですよね。で、今ね、このね、3度のラインがかなり見られてるので、ここを上に上げるかっていうのがポイントなんですけど、なんかこの勢いだと上げてきそうなんですよね。上げてきたら最高値の6ドルぐらいは超えてきそうな感じはしてます。でもね、これ面白くて、短期で見ると、結構ボラが激しいんですよ。一旦 3.3 つけた後 2.5 まで落ちるとかって繰り返してます。で、今も、これ確定してないけど、沈み陽線出てますので、また再度最高値を目指しそうなんですよね。だ僕ずっとこれ持ってるんですけど、昨日の昼ぐらいから、もう一発高値飛んできて、もしまあ 3.5 ドル超えるようなところがあれば、3.5 ドル以上ってこの辺なんだけど、そしたらまた一旦短期で利確して、また下に落ちたら、入ってみたいな、そういう感じでスイングしていく感じでいいかなと思う。拡張型のチャンネルなんでね。はい、そんな感じで、今日もチャート分析してみました。今日の動画役に立ったって方はぜひチャンネル登録と動画のグッドボタンお願いします。そして、僕の著書が全国の本屋さん並んでます。Amazon や楽天でも買えるのでぜひ読んでみてください。そして動画の説明欄に僕がおすすめしている仮想通貨取引所を紹介しております。キャンペーンで仮想通貨もらえる取引所もあるので、ざっと見てください。最後までご視聴ありがとうございました。藤村でした。また明日。仮想通貨投資をやるなら、動画の説明欄にあるバイビットも必ず使った方がいい取引所になりました。もともと世界第2のデリバティブ取引所として FX がメインだったんですけど、最近は40種類以上の仮想通貨の現物取引もできるようになりました。将来的にはね、バイナンスと肩を並べるような総合的な世界トップクラスの取引所になるらしいです。で、入金方法は、他の日本の取引所から仮想通貨で送るっていう方法ができるんですけど、もう一つは、KYC 認証、本人確認をすればクレジットカードで仮想通貨購入できるというシステムを導入しているので、日本の皆さんもとても使いやすい取引所になってます。でしかも、バイナンスよりね、手数料が全体的に安いので、僕は結構バイビットを、メインとして使っています。ぜひ動画の説明欄から登録してみてください。動画を最後までご覧いただきましてありがとうございます。藤間の YouTube メンバーシップでは月990円で週に1回の投資に関するコラムを投稿しております。そして、月に1回僕に質問ができる質疑応答動画も投稿してますので、ぜひ入ってみてください。そして Twitter や Instagram の方でも投資に関する話や僕のプライベートなども投稿してますので、 Twitter と Instagram ぜひフォローをお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。藤間でした。